大和ハウス工業が開発したアグリキューブはユニット式の建物で野菜を水耕栽培できる植物工場ユニットです。生育状況に合わせて一定の光を当てることができる照明器具昇降システムや栽培棚の清掃をスムーズにできる溶液循環排水システムなどの独自技術が取り入れられ、エアコンなどの設備機器がパッケージ化されているので、野菜を育てた経験がない人でも簡単に使うことができます。まあ、同じ環境制御の技術で同じ溶液を使ってですね、いろんな栽培をしてみました。で、同じタイミングで同じようにできる、いわば同じに栽培できる仲間を集めてみました。それが23種類、リーフレタスであるとか、サンチュであるとか、それからサラダ菜であるとか、こういうようなものは普通にできます。水菜であったり、場合によっては根菜類、ラディッシュ、小カブ、こういうようなものもそんなに大きくはならないですけれども、一定の大きさのものまで栽培できます。リーフレタスの場合、種をまいてから約42日で収穫でき、1日約30株、年間1万株の収穫が可能です。我々自身が郊外型のレストランさんとかをたくさん建築させていただいてます。そういうふうなレストランさんで、やはり少し止めにくい駐車場なんかがあったら、そこで駐車場1台を潰すことになりますけども、据え置いていただいて、自分のお店で使う野菜を自分のところで作っていただく、しかも窓をつけてますように、こういうふうに安心安全な形で作ってます、農薬も使ってませんっていうのをお客様にも見ていただきながら食べていただける。その他、病院やホテル、コンビニエンスストア、研究機関などでの使用が想定されています。屋根の太陽電池や栽培室のエアカーテンはオプションで装備できます。完全人工照明型、つまり太陽の代わりで蛍光灯を照明して栽培しますので、電気代がやはり一番かかります。温度の制御も必要ですので、それも電気代かかります。あと種代とか、液体の肥料代とか、そんなものがかかって、もろもろ年間35万円ぐらいかかります。で、栽培の株数が1万株、ですからランニングコストで1株あたり35円ぐらいかかるっていうのが試算ではなくって、我々の実際の栽培の中から数字を出してきております。デザインによって850万円と550万円の2タイプが用意されており、すでに4月より商業施設向けの販売が開始されています。